論に寄ってみてくださいよ。はい、寄ってみてくださいよ。はい、こちら右側がですね、ホワイトタイガーですね。こちら右側がホワイトタイガーですよ。こっち向かないなんか考え事してんでしょうかね。こちらがですね、オスの4歳ですね。オスの4歳、名前がマガロ君ですよ。マガロ君、マガロ君ですよ。マガロ君ですよ。マガロ君はですね、昨年ですね、園内でアニマル総選挙というのをしました。その時に見事グランプリを取ったのがね、ナンバーワン、人気ナンバーワンになったのがこのマガロ君ですよ。はい、今年もね、アニマル総選挙っていうのをしてるんですけどね。さあ、今年もね、2連覇になるでしょうかね。このホワイトタイガーはもう世界で40頭といないそうですからね。もう40頭いないそうですよ。ましたね、今ね。はい、可愛いですね。はい、では右側のお客様は左側の方に寄ってみてください。右側のお客様はですね、メスの愛ちゃん10歳ですね。メスの愛ちゃん10歳ですよ。はい、このベンガルトラは世界で2番目に大きいトラと言われております。2番目に大きいトラと言われております。一番大きいトラがアムールトラというトラなんですね。一番大きいトラがアムールトラと言います。ねえ、近く行くとちょっと逃げちゃうかもしれない。正面から行きますか。はい。ほら、もうどうしようどうしようっていうような顔つきですよね。あ、そうですね、ちょっと動揺してますね。あ、やっぱりこっちの右側のやつはね、もう一頭いたんですけど、あの、なんか繁殖の分でね、あの、あっち、ナスかな。あ、そうですね、なんか向こうに行ったみたいなんですね。だから今これしかいないんですけど。確かにナスに2頭いましたね、つい最近行きましたけど。じゃあ、こっち側のやつの、まあ、相方なのかなんかわかんないですけど、なんか向こう持って行っちゃったからこれしかいねえんだっていう。あ、そうなんですね。